後半いろいろフォーメーション変更だったりあると思うんですけど、どこが一番日本は効いていたなと思っていますか。はい、5枚にしたところですよね。後半、ただ前半、はい、そうなるってなった時に前半のうちに変えるっていうことが日本がもしできるようになれば、日本のレベルはもっと上がると思ってます。へー、そうなんだ。ドイツはそのサイド攻撃みたいなところ、うん、早いうちから可変でできてたと思うんですけど、そこをドイツのようにっていうところですかね。個の差があるじゃないですか。だからどうしても普通に戦ったら劣勢になるんですよね。なので僕らはどちらかといったら、まあ、王者ドイツみたいな相手に対して合わせないといけないサッカーを選ばざるを得ないんですよ、今のところ日本の力量だとね。そうなった時に前半の途中に合わせたい、でも合わせられないんで、まあ、後半に合わせた、最低でもやらなあかんことをやった森保さんの采配ですが、すごかったなと思います、今日は。教えていただきありがとうございます。